はいどうも、ゴリキシです。どうも、お久しぶりです。すごい声聞いてるでしょ。何もないんですよ。まあ見ての通りソファーはありますけどね。はい。今日はまあいつものAmazon シリーズです。こちらです。はい、エロシティ60181、フォレストトラクター。はい、材木のね、運搬とかをするようなトラクターになります。はい、とりあえずこっち作っていきたいと思いますんで、見ていただければと思います。じゃあ、いつも通り早送りでいってみましょう。レッツゴー。はい、以上が制作動画でございました。はい。これね、すごいんですよ、結構。割合とね、もうキット自体は大きいんですよ、これ。キットも大きいんですけど、こういう動きもできますし、これ自体はね、意外と動いてくれるんで、ただね、これがね、あんまり調子に乗って動かしてるとよくある
ここのね緩みが出てきちゃって、もうグングングンみたいなスプーンと落っこっちゃうやつになっちゃうと思うんで、まあ飾っておくのがメインですかね、ゴリ吉の場合は。まあ皆さんは遊んでいただいていいと思うんですけどね。はい、まあ、こんな感じで今下にぶら下がっちゃってるんですけど、ここに木材つけることもできるっていうね、で引きずっちゃおうなんていうねこともできますんで、これなかなかいいです。で木材つけない時はね、ここはねこうやってねチェーンだけをまとめておくこともできますんで、飾っておくにもいいんじゃないかなと思います。こちらの商品キットですね。フォレストトラクターでしたっけ。はい、でねタイヤもね結構ねエアータイヤみたいな感じで、すごく割合とこのキットにしては、まあ、シティシリーズにしてはよくできたリアルなものではないかなと思います。でも何年か前にあったねファーマーズだったかな、牧場のシリーズがあったと思うんですよ。シティの中の牧場のやつ、あれに出てきたトラクターをちょっと改造しただけじゃねえかっていう気もしなくもないんですけどね。まあでもキットとしてこれは本当に格好のいいものになると思います。でここのねステップもね、今までのこうピッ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 っていうのをペタッとつけるだけのね簡単なものと違ってね、だいぶリアリティのあるステップが出来上がってるかと思いますんで、飾っとくにもこれは本当におすすめなキットになります。よかったら皆さんも作ってみてはいかがでしょうか。はい、じゃあね本日ご紹介という形でね、本日ご紹介というかね、Amazon の大量買いシリーズに入っておりましたこちらですね、60181という形になります。フォレストトラクター作ってみてはいかがでしょうか。はい、またご次回ね、できれば Amazon シリーズでいきたいと思っておりますので、見ていただければと思います。以上、ゴリ吉でした。ご視聴ありがとうございました。